軽井沢の別荘地で突如起こった銃撃戦。機動隊員を撃った犯人たちは山へ逃げ込んだ。連合赤軍のメンバーだった。追い詰められた彼らは偶然に飛び込んだ山荘に立てこもり、管理人の妻が人質となった。 浅間山荘事件、薩摩敦之は部下たちの熱い思いをかみしめることになる。事件の知らせを受け、警察は山荘を包囲した。犯人たちは相当の武器を持っている。じっと様子を伺う以外になかった。崖にそそり立つ浅間山荘。警察の動きは丸見えだった。 管理人の妻を人質に取った犯人からの要求は何もない。地元長野県警の応援のため、東京からはできて間もない部隊第9機動隊が駆けつけた。その小隊長中田浩紀。何も要求しない。それから時々顔を出して撃つんだけど、1回から3回までどこから撃つかわからない。 とにかくあそこに近づけは撃たれると。それで銃眼がだんだん増えてきましたけどね、日を追うたびに。やがて犯人グループは銃砲店から盗んだライフルや散弾銃、さらに1000発以上もの弾丸を持っていると判明した。警察庁長官から匿名を受け、現場の指揮に当たる薩摩敦之には厳しい命令が下されていた。 人質を必ず救出すること、犯人を無傷のまま逮捕すること、許可なしに銃器を使ってはならず、しかも警察官に犠牲を出すな。あまりに酷な条件だった。この条件で100点満点の警備をやれと言われても不可能であります。何か解除してください。撃たせてくださいよということを言いました。しかし許されなかった。 銃を向ける相手に丸腰で立ち向かう。中の様子を調べるために山荘に近寄る強行偵察。立てこもる犯人の数も正確にはわからない。そして人質は無事なのか。真冬の軽井沢は寒かった。夜には氷点下15度にもなり、靴も凍った。 隊員たちは次第に憔悴していった。遺留品の指紋から犯人2人の身元が判明。母親たちが説得のために呼ばれた。もう何も恐れることなく手ぶらで出てきてください。 母の切ない願いを無残に打ち砕く。追い打ちをかけるように偵察中の隊員が撃たれ負傷。打ち返すことのできない現場の隊員に怒りだけが募っていった。有効な手を打てぬまま、サッサは緊張と疲労が続く現場の見直しを考えていた。 山荘を包囲する部隊に再編成を決めた。事件5日目、新たに呼ばれたのは警視庁第2機動隊強行突入に向けての増員だった。隊長は内田直隆。常に沈着冷静、部下の心を知る男。誰からも慕われ、隊の結束は固かった。隊長好きだった香山昭一、 当時28歳、 第2機動隊が現場に選ばれた日のことを忘れない。その時はね、わーっと歓声が上がりましたね。よしっていうようなね、9機が入って、なぜ9機がやられて2機がやられないんだというね。直ちに2機は山荘上の道路に配備された。崖に立つ山荘の3階部分はその道路に面している。
建物の入り口は道路から少し下がったところにあり、近づくようにも身を隠す場所がない。強行突入に備えて2機の隊員は土のうを積んだ。壁に開いた穴からは銃口が狙っている。恐怖に耐えながらの作業が続く。偵察と挑発を兼ねた作戦に犯人たちは至近距離からの狙撃に対して身を守る盾は2枚重ねにした。しかしその衝撃は凄まじかった。二機中隊長上原勤、その盾に身を隠し山荘ににじり寄った。この辺を越えてくるとすごい音がするんですよ。シャーシャーンで、後ろにいわゆる崖があるでしょ。あそこの岩に当たって跳ね返って長弾になってまた跳ね返ってくるんです。ちょっとピャーピャーピャーンってこういうような表現ですね。